ールの北方18キロにあるマパオの村。日本軍がこの地のイギリス軍を撃退し駐留。この村に日本兵士を称える歌が50年にわたり歌い継がれていました。この歌を作ったニンヘイラさん、彼女はインド独立のため戦う日本兵士の勇敢さを称え歌にしました。ワコードの美しい歌声がマパオの空に響き渡ります。親の時より今日の日まで、美しきマパオの村よ、言い知れぬ喜びと安らぎ永遠に忘れまじ。美しきマパオの丘に日本兵来たり戦えり、インパールの町目指して願い果たせず虚しくされり。日本兵マパオの丘に来たる、それは4日の火曜日1944年のことなりき、我は忘れじ4月のあの日。罪なき民もちりぢりに西に東に追いやられ、再び神の恵みを受け集まりすまぬこの地マパオに。広島の秘宝、勇者の胸を貫き涙してされる日本の兵士よ、なべて無事なる帰国を我祈りてやまず。自由アジアの栄光のため尊い命を捧げたあまた若き兵士たち、その兵士たちに深い祈りを捧げる人々、亡き兵士と今を生きる人々の思いが一つとなり、時を超え国を超え現代によみがえる。